でも私が出馬することによって太郎さん叩かれないんですか、障害者を利用してってことを言われたりしないですかって言ったら、私からしたら上等ですって話なんですよ。障害者を利用して障害者施策を変えていけるって言ったら、それ以外ないだろうってことなんですよね。はじめまして、木村英子と言います。私のような重度、2019年7月参議院選挙、令和新選組公認比例代表として立候補した木村英子さん。彼女はこれまで自らの経験をもとに全国公的介護保障要求者組合書記長、そして全都在宅障害者の保障を考える会代表、自立ステーション翼事務局長と複数の団体の活動に携わりながら、これまで長らく日本における障害者の介護保障制度の向上を目指し活動を続けてきました。そうじゃなくって、その皆さんに分からないように介護保険に近づけて、まあ、レンタルオーダーメイドからレンタルにしちゃいましょうっていう、そういう動きなんですよね。だからそこは確認した方がいいですよね。全国の障害者の人たちの相談を、まあ、受け付けて、そこに私たちがその行政に一緒に行って、まあ、交渉したりとか、あるいは相談に乗ったりとか、例えばその24時間介護が必要な人がその時間数を行政が認めなかったりとか、入院時に介護者がいないと入院中に間違った介護をされてしまうと事故が起こるので、その際に障害者の人には付き添いが必要ということを、まあ、厚労省とか各自治体に求めていったりというところで活動しています。頑張りましょう。木村英子さんは1965年横浜生まれ。生後8ヶ月の時、歩行器ごと玄関から落ち、首の骨を損傷。以来、障害とともに人生を過ごすことになります。生きてても障害があったら迷惑をかけるし、死んだ方がいいんじゃないかとか、自分の存在価値っていうのが自分で認められなくて、私はただ普通の女性として地域で生きたいなって思いで飛び出してきたんですけど、飛び出してきたはいいけれど、実際にその社会で生きていく保障が何もなくて、特にその介護者がいないと一人では生きていけないので、当時は介護制度がほんのわずかしかなくてですね、1日3時間の週3日しかありませんでした。で、あとの時間はほとんどが一人なので、でも一人では何もできないから、街頭でビラをまいて介護してくださいとかって言ってボランティアを集める生活です。特に昼間は見つからないので、電動車椅子に乗って街中を走って、近くの喫茶店でご飯食べるときに店員さんに手伝ってもらったりとか、あるいは街行く人に声をかけて、ちょっと家に入れないので家まで入れてくださいとか、時には誰も見つからずに外で一夜を過ごすってこともあります。つまり玄関から自分で入れないわけですよね。いくら家があっても、いくら自立したとは言っても、人がいなければやっぱり何もできないので、ボランティアがいなければもう私の命も保っていけない。そのことを行政に訴えていって、ヘルパー制度を増やしてもらうことによって自分たちの地域での生活を確立していくっていう、それが流れになっているので、私が介護者とするとき、
介護者がいなければ生きられない、その現実を受け入れながら地域で生活すること、個人の尊厳、つまり個々の人間がその多様な存在のまま尊重される社会、その実現を目指し木村英子さんは今日も戦い続けます。私の友達はみんな施設にいるんですね。で、多分死ぬまで施設から出れないっていう状況はもう現実にあるんです。で、やっぱりこう今回太郎さんのお話をいただいて、一緒に国会に参加させてもらおうかなって思ったのは、やっぱり一人でも多くの障害者の人が施設ではなくて地域で生きられるように、そして泣き寝入りする障害者が少しでも減るように、今困ってる障害者の人たちが地域で生きていける保障、介護保障をやっぱ訴えていきたいなって思っています。まあ、それが一番です。お願いします。